はい、皆さんこんにちは、チェでございます。P88 のプラスティやっていきましょう。ね、今日はね、2019年の、いつになるんでしょうかじゃあダメだね。8月の9日です。9日の金曜日になりますね。どうもこんばんはです。金曜日の11時ぐらい、23時3分になりますね。皆さんこんにちは、ちでございます。さあやっていきましょう。実はブラスティが連投になるんですけども、ごめんなさい、これね実は理由がありまして、ちょっと待ってくださいね。 F の10に、ああ、これまあやっぱ1回だね。1回というかレベル1だね。で方向が0、まっすぐだね。でこれぶち当たります。右向かって、あ、そうだ、エンジン買おう、お金を貯めようとしてんだね。でね、実は、今回も、もっと言ったら変ですけども、酔っ払ってます。でね、酔っ払ってんですけど、結局今週もお酒やめれませんでしたね。しかも今日はね、私が誘いました。晩ご飯がないっていうもんですから、それちょっとまずいんじゃないのと思って、友人を誘いました。でね、E の D、うん、E の D ね、友人をね、誘って飲みに行った時に、分かったんですけど、友人と話してましたね。友人はブラスティを買ってました。でね、ちょっと友人と話してたんですけども、ブラスティを解かなかったと言ってる話なんですけども、実は今日、大きなヒント、教えてもらったというか、まあ教えてもらったんですけども、蘇らせていただきました。実はね、私、レベル4で、レベル4というかね、F の D。ここで2に向いてるっていうのがおかしいんですけど、逆向きだね、0に向かないと。これ西なんでね。でね、友人から聞いた話で、私レベル4に行ったら全然もう一匹一匹出てきて鬱陶しいんだよねっていう話をして、その時に教えていただいたんですけども、いや、実はね、いや、友人も解いてないんですよ。友人も解いてませんって、解いてないって言ったんですけど、ただ大きなヒントというか、アステロイドベルトから燃料が補給できるんですよね、実は。でね、私はこの話をね、友人に今日言われて、飲んでる席で言われてね、これ思い出したんですよ。そういやね、昔ね、めちゃくちゃ昔です、パソコンサンデーでね、山下くんって、私がくんって言ったらいけないけどね、もう彼は多分私より20歳ぐらい、20ぐらい上だと思うんで、もう多分20上じゃないか、10いくつか、もう彼きっとね、60か70の間だと思うんで、山下くんね、パソコンさんで言ったね、確か山下くんって名前だと思うんです。一橋大学に当時在学中だった山下くんだと思うんですけども、彼が言ってたと思うんですよ、アステロデベルトから燃料が取れると。それをね、なんかね、私ね、思い出したんですよね。あ、なるほど、そんなことがあった。じゃあどうすんのと、それはどうすれば実現できるんだいというところは、さすがにうちのね、友人もね、もう忘れたと言ってましたから、ただ兆しは見えました。それをやることで、おそらくそれがあると、それがないと多分解けないんですよね。それがあると燃料を補給できるんでっていうところですね。ちょっとね、ごめんなさいね、バックでまた家族がやや言い出してるんで許してください。あ、でも大丈夫だね、今日は喧嘩じゃないね今日は喧嘩じゃなくて何か説明してんだね。けどね、うちのね、うちの神さんもね、子供もね、自分の詩を通らなかったらイラつくタイプなんでこれが通らなかったら喧嘩に発展すると思うんだけどね。まあまあ、そこはごめんなさい、ご容赦くださいね。やっていきましょう。というわけでね、とりあえず今回ブラスティやらせていただきました。こんなところでね、
さあどんどんやっていきましょう。もうねそれを聞いたらねプラスやってやらずにいられなかったっていうね。2の D、 ああ行き過ぎちゃったね。一歩下がってで3まで行かないといけないね。Y 座標が3までです。 Y 座標が3まで行かないといけないんであと3歩だね。もう一歩、これで3だね。右曲がってまっすぐ行きます。これで決まったの。いやーでもほんとねこのミサイルめちゃくちゃいいわ。さあじゃあ続けていきましょう。夏ゲーね、レルオーズパルコムさんですね。 SLG、1983年12月です。定価不明です。88以降ですね。都市、平野、山地、川の4種類からなる地方で10カ所の都市すべてを手伝います。4カ所があると。あ、これ、まあ読んだね。あ、そうだ、大井かぐや姫まで読みましたよね。そうだ、これ、私、マカダミアソフトの話しなんでね。じゃあ、ちょっとね、行きましょうか。次もやばいんですけどね。はい、入りましょう。で、次はレベル3です。いや、違う、レベル2だね。レベル2です。で、私は0向いたはず。あ、2だか。2を向いてるんで、引っ返しまして、で、このままどんどこ行きましょう。で、次はね、もう隣のお姉さんです。もうね、パッケージからしてやばいんで、ポニー、これもポニーですね。アクションゲームって言ってますね。4000円です、定価は。88以降ですね。ポニーが発売したエッジゲーム。てか、初めてじゃないと思うんですけどね。隣のマンションにすごく魅力的な女性が3人引っ越してきました。1人はタイトスカートによく似合う OL。 彼女は僕と会うためにご馳走してあげるから遊びに来ないと言ってくれば本当かよと思うんですけどね。もう1人はセクシーな熟女。彼女は僕と会うとウィンクを連発して挑発しますと。ごめんなさいね、ちょっとぶつかったところで。おい3かな。で、メッセージが出てきた。あーどここれ B の E。 はい、ああ行き過ぎだね。南に下って右曲がりましょう。でこれでねまっすぐ行ってはい、行きますよ。あげるから遊びに来ないと言ってくれます。もう一人はセクシーな熟女。彼女は僕と会うとウィンクを連発して挑発します。3人目の女性は可愛い少女。ロリコンの僕は早速友達になろうと会うごとに挨拶しました。そうしたらついにお父さんが帰ってくるまでなら遊んでもいいわよと誘ってくれました。僕は3人の女性の部屋に遊びに行く決心をしました。ところが彼女たちが何号室に住んでいるのか聞くのを忘れてしまったのだ。このマンションはドアとエレベーターが壊れているだけでなく奇人変人がたくさんいるのだ。早く彼女たちの部屋を見つけないと彼女のお父さんが帰ってきてしまう。お父さんを会社に引き戻すには電車バトを飛ばすしかないのだと、というストーリー。ゲームがスタートすると同時にお父さんが会社を出発するので、お父さんが帰宅する前に彼女たちが住んでいる部屋を発見し、ジョージを終わらせないとゲームオーバー。右下にある公衆電話を使って会社に電話すると、会社から電車窓が飛び立ち、お父さんの肩に止まり、お父さんは会社に戻る。ただし電話は5回までしかかけられない。女性のドアを開けると一人の女性がベッドに横たわっている画面になり、カーソルを女性の性感帯に当ててスペースキーを押す。その女性が感じると衣服を1枚脱ぎ全部脱がすことができたら、次の彼女を探していく。3人の女性とジョージを楽しんだらゲーム終了となるとね、若かったら違うのかもな。今これ読んでると苦しいよね。もうね、何でしょう、そうだね、私もね、なんか結婚しちゃってからね、もうあんまり気になりなくなりました。ダメなんだろうけどね、ダメというか、でもまあどうでもいいかなっていう感じになっちゃったね。じゃあ行っていきましょう。ああでもねこれね、若い頃だったらこんなによく読んでウキウキしたのかもしんないね。いやウキウキしてたけどね、もうほんとね、もう
のそういう意味ではコンプティークがその殻を破ったというか、もう本当にむちゃくちゃしたよね。あれでなんかバランスが崩れたっていう気がせんでもないんですけども、まああれは需要があるからこそだろうね。需要があるからこそ供給をして成り立ったというような感じだとは思いますね。いやーまあこればっかりは、あでも、うんまあ、当時はでもね、当時は本当にね、そうだなとは思いましたんでね。え、D の4です。D の 4?4?4? あ、4の D だね。おぉ。あ、いい感じ。あ、ああ、U ターンだね。U ターンして、おっと。まあ、そんな感じでしょうね。じゃあ次行きましょう。パノラマと、日本ファルコム。RPG、定価は不明です。88以降ですね。ファルコムが発売したロールプレイング第1弾ということはドラゴンスレイヤーよりも先だったんだね。いまだにファンの人もいるから驚き。プログラマーは後にザナドゥロマンチアで天才と言われた、あーキアさんだ。あー私もこれは知ってます。キアさんね、圧縮屋のキアさんですね。プログラマーは後にザナドゥロマンチアで天才と言われたキア氏。あ、小屋さんって言うんで読むんじゃなくてキアって言うんだよね、確かね。魔界のモンスターたちにより、荒廃し、破滅と導かれた人類を救うため、最後の理想郷であるパノラマ島で彼らと最終決戦をするというストーリー。原型となったストーリーは、原型となったゲームはウルティマと思われる。フィールドマップは見ると何ともお粗末だが、当時としては十分だった。イベントなど右下の小さな領域で行われる町や領域、あ、迷路。城などのイベントも多数あるねえ。このキアさん、この人当時すごくね有名だったんですけど、ただ私が知る限りではもう有名というかね、有名というかまあ有名でしたけど、私が知る限りは圧縮屋として有名なんですよね。B です。 Y 座標 B、あ、Y 座標 B でいいんだね。で、4。あ、これ左曲がったらいいんだわ。来た来た。でね、話は戻りますけど、この、キアさん、どうだったんだろうね。この頃は設計もやってたのかな。まあ、プログラムが設計するっていうのは分からないでもないんですけど、そうだろうね。ソフトハウスだったら、プログラマー、設計者がプログラムをするっていうのが当たり前だよね。私もね、一応ね、まだ残り少ない、ソフトハウスに勤める一人なんで、今全国にソフトハウスで何社あるんだろうっていうぐらいですけど、私もソフトハウスに働く一人なんで、やっぱり、設計者がプログラムするっていうのは当たり前。っていうか、どうだろうね。SE がプログラムをするのか、プログラマーが、設計をするのかっていう、どっちなんだろうっていうのはあるんですけど、まあでもあんま変わんないかなっていう。結局プログラマーが設計を必要としたら設計しちゃうんで、設計者がいなかったらね設計するしかないんで、設計者がプログラマーがいなかったらプログラムするしかないんでっていうような感じでしょうかね。まあ昔だったらね、設計者イコールプログラマーっていうのが当たり前だったんですけど、ただこのキア氏っていうのが、キアさんね、私が知ってるのは圧縮のレベルがすごいっていうのは聞いたんで、まあもろマシン語の人だったと思うんでね、もうどうなんでしょうね。私が知ってるのではもう圧縮屋っていう感じなんで、設計とかやってたんでしょうね。ちょっと私もねそれで考え改めますねということなんで、キアさんの名前がここで見れるとは思いませんでしたけどね。さあじゃあやっていきましょう。はい、大丈夫ですね。100入れてみましょうか。はい、でイエス、1056も入ってきちゃった。あ、どうしよう、エンジンいけんね。エンジンいけますね。じゃあ戻りましょうか。とりあえずね。2です。2なので、これもまっすぐでいいですね。当たるまでまっすぐ。当たりました。で、右曲がって当たるまでまっすぐ。で、左曲がって当たるまでまっすぐ。で、右曲がっても当たるまでまっすぐですね。これでエンジン買い替えましょう。
で次ゲート入りますんで、でお次がですね、パンツァーバトル3エルアラメイン、マイコンセンター上の、SLG ですね。テイカーは不明です。88以降ですね。シリーズ第3作のシミュレーションゲーム。ロンメル元帥となり、機甲師団を指揮してエルアラメインを攻略すると。あー、なるほどね。ごめんなさい。さあ、じゃあここで補給しに行きましょう。これ北向いてるかな、いや南に向いてましたね。さあこれでもうエンジン乗せ替えれるんでね、エンジン乗せ替えましょう。はい、次は麻雀橋ですね。麻雀橋クルーっていうか麻雀にクルーって書きますけど、ビッグ、ビング、なかなかね変わった名前ですけど、ジャンルはテーブルです。定価不明です。88以降ですね。漢字表示、漢字ロム不要。あ、漢字ロム不要で漢字表示ということは、フォントを画像で作ってるんでしょうね、きっとね。で3代間のレベルで、設定ができる4人麻雀アマチュアレベルだと、時間内に切り配できないときは、ちょっとごめんなさいね、 X ポインターは3までいっていいんですよね。はい、右曲がりましょう。時間内に切り配されないときはコンピューターが切り配を判断と。ああ、そうなんですね。Y 座標が9です。D までいかないといけないんで次ですね。これで左曲がって、はい、西に、東に向かっていきましょう。あとぶつかるまで行っちゃダメなんだね。E まで行かないといけないんで、でポン、リーチ、カン、チーなどはその都度に画面表示、リピート機能、リプレイ機能があると。次はジェルダ、キャリーラボですね。シューティングです。定価不明です。88以降ですね。高速3次元ワイヤーフレームの、表示の空中戦ゲーム。武器はミサイル、爆弾。こちらの戦闘機は前後左右に動き回れる初期の代表作と。あー、なんかこんな感じあったね、昔ね。すごく洋芸感が漂うんですけどね、フレーム、ワイヤーフレームっていうかね。さあ、B ので、あ、まだだね。 E まで行かないといけないんで、はい、お、狂気の館、ホラーハウス、パート2ってなってますけど、日本ファルコムですね。アドベンチャーです。88以降ですね。定価はありません。定価は不明ですね。ホラーハウスの続編、前作で退治したはずのモンスターが復讐するために戻ってきたのだ。館を脱出できるかというような感じですね。次がね、F。ああ、行き過ぎたね。1個下がって、で、南に下りましょう。次、4人ポーカーね。マイクロデータアソシエイツ。テーブルですね。で、定価は不明です。88以降ですね。情報一切不明ですね。タンクバタバタ。タンクバタバタ。マジカルズ、あ、マジカルズってありましたね。アクションです。定価は不明です。ほとんどアーケードのタンクバタリアン。あ、タンクバタリアンあったね。電波新聞社がタンクバタリアン移植してたと思いますね。はい、じゃあ戻って買って今日はありますか。タンクバタバタね。ほとんどアーケードのタンクバタリアンと、よいしょ、これだね。PC8001。8001はね、ビクトリー作戦の成功によって、敵は壊滅的な打撃を受け、撤退を余儀なくされた。その勢いに乗り、我が陣営は占領地に前進司令部を建設し、最後の勝利を目指すことになった。占領後、間髪入れず、我が戦車軍団は全力を投入して、敵の掃討作戦を開始した。しかし敵も必死、
掃討作戦の、隙間を縫って最後の反撃を開始した。司令部護衛の留守部隊はたったプレイヤーの1台司令官を守れるだろうというストーリー。ベーシックプラスマシンボで構成されている。20台の敵を倒すと面クリアと。そうなんですね。さあ買いましょう。エンジンね、エンジン先売らないといけないね。 EN15 売りましょう。でバイでね、エンジンね、これ買いましょう。で1300じゃろくにあれできないよね。安いね安いね。じゃあね、はいはい、今回は短いですけど、ああ入っちゃった。はい、ごめんなさいね。これがね大変なんですよこれ。あ、行き過ぎ行き過ぎ、おっと、ああ行けた行けた。はい、これで出発ね。じゃあね、この辺で終わっておきましょうか。それじゃあね、PC88 のブラスティ、実は今日はね友人と喋ったらとそういう話が聞けたということでちょっと上げたくなったので上げてみました。それじゃあこの辺で終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。